お待たせしました、しょうちゃん。着替え。待ちくたびれちゃったの。嬉しいな。しょうちゃん。嬉しいね。お着替えね、しょうちゃん。あ、偉い。パンよしまったの。すごいね。はい、お着替えします。上手。上手。万歳。しょうちゃん、今日はね、オレンジ言うたの。上手だね、おしゃべり。しょうちゃん、色黒いからオレンジ似合うんじゃないねえ。似合うよ、すごい。黄色じゃない、オレンジ。はい、お着替え。すごいね、きゅうちゃん、これ。きゅうちゃん、かわいいやつ。黄色じゃない、オレンジ。黄色じゃない、オレンジ。オレンジ言えたの。かわいいじゃない、しょうちゃん、後ろ見せて。しょうちゃんも似合ってる。かわいい。どう、きゅうちゃん、しょうちゃん、かわいい。しょうちゃん、どう？わ、すごいね、きゅうちゃん、相変わらずフォームが綺麗。フォームが。嬉しいの、バタバタして、しょうちゃん。ただ、みんなで写真撮る？撮るって言って。で、みんなで写真撮ろう。どこで撮ろうか、たーたん。どこで撮る？ねえ、どこで撮る？そっか。じゃあ、向こう行く？向こう行くの？